皆さんこんにちは。夫婦グルメ旅行チャンネルです。今回は私たち夫婦が何度も訪れる大好きなお宿、湯河原温泉関陽のご紹介です。関陽は日本一のお宿とも言われている修善寺浅場と比べられることの多い高級温泉宿であり、至極のお料理をいただけるお宿でもあります。この動画では今回宿泊したお部屋が以前の動画でご紹介しているので、春のお料理をメインでまとめています。詳細が気になる方はそちらをご覧くださいね。とはいえ簡単に素晴らしさをお伝えすると、古い日本建築を大事に丁寧に手入れしながら使ってきた趣ある建物とお部屋、またお部屋の窓からは十国峠などの連山を眺められる素晴らしい景色、そして肌がつるすべになってしまう温泉にきめ細かなサービス。この後ご紹介する美味しいお料理など、本当に素晴らしいお宿なんですよ。季節が変わるたびに何度でも訪れたくなるお宿です。概要欄に以前の動画のリンクを記載しておきますので、お部屋が気になる方はぜひご覧になってみてくださいね。さて、この日は4月初旬、春の季節に訪れるのは初めてだったので、とっても楽しみにしていました。それでは早速夕食のご紹介です。まずは先付けと食前酒。食前酒はいちご酒です。確かにこの時期はいちごが美味しいですよね。いただきますの乾杯。先付けはわらび豆腐、馬だし、わさびの一品。わさびとわらびの風味もよく、お出汁はだいぶ濃いめです。ねっとりもっちりとした食感でした。お次は八寸。小鉢は車エビ、うど、木の芽味噌和えです。そして上から時計回りであじ寿司、イイダコ馬煮、そら豆、よもぎ麩から煮、かきしんじょうです。素敵な盛り付けですね。車エビとうどの和え物は、車エビは小さく切られていても車エビらしいシャクシャクとした食感を楽しめます。うどの独特の香りと苦みが春を感じさせてくれます。こちらはシャキシャキとした歯ごたえで統一感のある一品。あじ寿司はこの辺りの名物の一つですよね。駅弁でアジの押し寿司なんかも見かけました。薄い昆布が巻かれていてうまみが強く、またシャリにごまが混ざっていて風味豊かです。イイダコ馬煮は柔らかく、タコの馬煮は濃い味付けが多いように思いますが、こちらは上品な味付けで、思わずわー美味しいと声に出してしまいました。そら豆も春を代表する食材ですよね。食べやすいように切れ目が入っています。こうしたひと手間も素晴らしいです。よもぎ麩からにはよもぎの香りがとてもよく、もちもち食感。夫は風味の良さに感動していました。かきしんじょうはふんわりしていましたが、おしゃべりに夢中になりあまり印象に残らず。お次ははまぐり、たけのこを使った鍋料理です。とても大きなはまぐりですよね。中井さんに目の前で調理していただきます。そして出来上がったものがこちら。目の前に出していただくと、はまぐりのうまみが溶け出したお出汁のいい香りがしますよ。
ハマグリは女性の拳サイズくらいある大きさです。美味しさを最大限楽しめる絶妙な火入れ具合。むぎゅっとし、貝のうまみが口の中に広がり美味しい。たけのこの風味も負けてなく、シャクッとした食感が素晴らしいです。そして上品なお出汁はおかわりできます。もちろん私も夫もおかわりしちゃいました。お次は季節のお作りでタイです。タイは土佐醤油をつけていただきます。こちらはタイの白子。珍しいですよね。タイの白子は私も夫も初めてです。タイの刺身はみずみずしさを残しつつうまみを引き出しているように感じました。日本酒が進みます。タイの白子は臭みもないしみずみずしいし、濃厚というより爽やかさを感じます。思わず笑ってしまうほどの美味しさ。お次は焼き物です。サクラマス塩焼き、赤田楽味噌、たたき木の芽です。香ばしい食欲をそそる香りが部屋に広がります。サクラマスの塩焼きは皮の焦げと赤田楽味噌の焦げから香ばしさがありつつも、サクラマスの甘みも合わさりとっても美味しい。一口食べて日本酒を一口の繰り返しです。こちらはおしのぎ。ホタルイカ、新わかめ、オオカミモモ、こごみ、黄水かけです。こごみも春を代表する山菜ですよね。黄水はかなり濃厚。ホタルイカはもちろん臭みはなくみずみずしい。そして日本酒の相性も抜群。オオカミモモはトマトのことです。とっても甘いのでフルーツトマトですかね。ホタルイカ、新わかめ、こごみなどこちらも旬が詰まった一品でした。お次は炊き合わせ。和牛山菜の一品です。蓋を開けた瞬間、夫がうまそうの一言。和牛のすき焼き風です。お好みで卵黄や黒七味をつけていただきます。すき焼きのような濃い味付けではなく、とろみのあるお出汁で炊いているのでとても上品。また菜の花などの山菜の苦みが和牛の甘みをより引き立て、とても美味しいです。黒七味をかけるとピリッとし、また違った華やかな風味が加わります。シー魚、白アスパラガス衣揚げ、粉からすみすだちです。ホワイトアスパラガスのほんのりとした苦みが春らしさを感じさせてくれます。からすみは粉にしているので、これぞからすみといった磯風味はなく、アスパラガスとの相性がとってもいいんです。すだちをかけていただくとまた違った爽やかな風味があり、これまた美味しい。そしてお楽しみのご飯、桜えび薄い豆ご飯です。美味しそう。桜えびは一度揚げているとのこと。薄い豆は和歌山県を中心に栽培されているエンドウ豆だそうですよ。桜えびと薄い豆のご飯に赤だし、このものです。桜えびはとっても香り豊かでお腹いっぱいなはずなのに箸が止
まらなくなる美味しさ。また薄い豆はグリーンピースと比べて青臭さはなく、甘みもそこまで強くなく上品です。食感はホクホクとしていて小さなお芋みたい。青さの赤だしとこのものと一緒にいただきました。お茶碗半盛りをおかわりしましたよ。おこげができていてこれまた絶品でしたよ。水菓子はいちごのアイスクリームときらぴかいちごです。きらぴかいちごは静岡県の新たな品種のいちごだそうですよ。アイスは上品な甘さで食後のデザートにぴったり。きらぴかいちごは甘みと酸味のバランスがいいですね。そして甘味はかすみ餅。かすみ餅というのはこの桜の葉を取るとグラデーションになっていて、かすみがかって見えるということでかすみ餅だそう。こんな感じで春を美味しくいただくことができました。また残ってしまったご飯は夜食のおにぎりにしていただきましたよ。夫が美味しくいただきました。おはようございます。夜お腹いっぱいで寝たのに、朝から温泉に入るとお腹が空いてしまいました。朝食前にみかんジュースを持ってきていただきましたよ。それでは早速朝食のご紹介です。朝食はまずはお米とおひたし、このものなどが出てきます。その後に焼き物が出されます。美味しそう。定番のかまぼこ、お豆腐、卵焼き、梅干しにアスタバのごま和え、アジの干物、新玉ねぎを炊いたもの、あさりの味噌汁など春の旬が並びます。朝から美味しいおかずが並び、お米はおかわり必須ですよね。夫は朝から3杯も食べていましたよ。そしてデザートはりんごのコンポートとコーヒー。大満足の朝食でした。こんな感じで大満足な赤葉の春を堪能してきました。今後も様々な旅行やレストランをご紹介していきますので、ぜひチャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。